やりやすいところでやりやがったですよ。これ声も入っちゃうんですか？声はでもまあ切っちゃうのかな、わかんない。すげえ恥ずかしいですか？なんであいつ下手くそだなとか。まあどの動画でも大体そうですよ。必ず何か言いたい人いっぱいいるから。なんであいつ一発で抜けねえのかよみたいな。みんなそうですよね、なんか。文句つけたくてしょうがないから。塗りが甘えな。